マヨネーズ使ってないのにコクうま、さつまいも丸ごとレンチンで作る照り風サラダがやばい。サラダってワンパターンになりがちだし、マヨなしだと味がぼやけるって思ってない？実はね、ある3つの食材でデリ並みのコクが出せるの。混ぜるだけなのにマヨ不使用とは思えない満足感。忙しい日のあと一品にもぴったり。ドレッシングの正体はヨーグルト、蜂蜜、味噌。さつまいもは丸ごとチンでホクホク食感。大豆とくるみで栄養バッチリ。いつでも作れるように保存しておいてね。詳しいレシピはキャプション見てね。